35 anni di Pac-Man, un personaggio che in tre decenni è diventato un'icona culturale, una leggenda dei videogiochi e una figura intramontabile capace di conquistare intere generazioni. In occasione del suo compleanno abbiamo intervistato Tori Watani, il suo creatore, e gli abbiamo fatto qualche domanda sul futuro di Pac-Man e dei videogiochi. Ecco cosa ha raccontato a Fanpage. はい、スマートフォンのアプリは非常にこう簡単にゲームを表現できますので、30、50年代のゲームがとても相性がいいんですけれども、そこのところには遊びの普遍性っていうのがあります。ですからシンプルなゲーム構成であった80年代のものがアプリに乗っかるということはとても自然なことであって、そこからまたどんどん発展していくと思いますので、その発展を皆さんもこれから楽しみにしてほしいと思います。 はい、今パックマンを作るとしたら、登場人物が今オリジナルパックマンではパックマンとゴーストだけだったんですけれども、そろそろファミリーが欲しいからというふうにも思ってますので、 パックマンの子供たちが出てきたり、ゴーストの子供たちが出てきたり、あるいはその友達が出てきたりということで、ファミリーでパックマンが構成されるゲーム、そういうものも考えてみたいというふうに思ってます。 パックマンは35周年を迎えて、これほどまで有名になった理由をちょっと述べさせてもらいます。パックマンは女性をターゲットにゲームを作りましたので、とても優しいゲームルールになってます。そして優しいコントローラーで、誰でもができる、そして可愛いキャラクター、怖くないゴーストということで、小さい子供さんから年配の方までファミリーで楽しめるゲームになってます。 映画ピクセルズの中でパックマンは悪役の役割のように見えますけれども、あれは宇宙人に操作されている、コントロールされているだけで正義の味方であることは変わりません。いや、むしろパックマンがこれからどんどん正義の味方として悪いものを食べていく、そういうことは変わりませんので安心してください。